あとキーボード叩くときにうん。ターンってやるやつは、はい。とにかく奥を突きたがる。いや、まあでも、キーボードターンってやりたいし、はい。まあとにかく奥をつきたい。とにかく奥をつきたいんじゃないか。とにかく奥を突くな。とにかく。文字入れると AI が何でも書いてくれるんだけど。何それすごいね。すごいのよ。俺はその AI に、うん童貞が考える女性器とか入れて、うん。で、ほんのりした女性器みたいなの書いてもらって、ほーって思ったりして、クソだな。休みよ。クソみたいな休みの休みよ。過ごし方してるやん。ああ、結構女性器やねって。サムネイルで見てこれ、結構女性器やねっていう休みを過ごしたり。生産性があるかと思いきやないね。ないのよ。